今日は加東市のおすすめ観光スポットをかけるとかなで紹介します。はじめの第一歩、ここは加東市と龍灘、ここは加東市と龍灘、ここは加東市と龍灘。アウト。それは何？アユの滝登り。こんな風に変わった形の岩が川の中にたくさんあるのは珍しく、東龍灘は古来から人が見にやってくる観光スポットでした。舟運業が一番栄えた江戸時代には、この珍しい風景を絵に描いたり俳句を読んだりしに来る風流人も多かったそうですよ。舟運業って何？舟運業は今でいうトラックのようなもので、たくさんの荷物を船に乗せて運んでいたそうですよ。なるほど。東龍灘といえば鮎が有名やん。鮎漁はこの地形を利用して古くから行われてたみたいね。木の砦で人工的に小さな滝を作って、鮎が滝登りに失敗して岩のくぼみに落ちてくるのを捕獲する掛け井漁というのが昔から盛んに行われていて、今でも夏になると見られるんやって。鮎の滝を登る習性をうまく利用してるんやね。この掘り割りは明治時代にフランス人の技師に指導してもらって、ダイナマイトで岩を砕いて作ったものやねんて。掘り割りができるまでは上流から木材を運ぶのにいかだを組んで流すんやけど、この岩場は通れないので一旦解体して1本ずつ流さないといけなかったらしいよ。阿江与助さんは豊臣秀吉の時代に岩を削ったり浅瀬を掘ったりして船が通れるように整備した人で、この滝野から高砂までの船の道を作ったんやって。浅瀬でも通れる、そこが平らな高瀬船を作って大量の物資を運ぶことができるようにしたのも与助さんやねん。江戸時代には加古川を使って年貢米を運んでたんやけど、船はここを通れへんから上流から来た船は荷物を下ろして帰っていくやん。船を降りた人が一旦休憩したり泊まったりするために宿がこの周辺に立ち並んですごく栄えたらしいわ。大正時代に満州鉄道が開通するまで320年もの間高瀬船で荷物を運んでたんやって。加古川にこの東龍灘があったからこそ滝野という町ができたってことやね。